7着、ラスール。クリストフ、ルメール騎手。スタートが良くなかったし、道中は引っかかった。最後は疲れてしまいました。新馬戦勝っただけなのに、過剰人気だったな。父北サンブラック、母父シングスピールなんて買いたくないわ。新しいグランアレグリアとは何だったのか。さすがにグランアレグリアに失礼。ルメール今年まだゼロ勝。出遅れた時点で終わったわ。岩田は何がしたかったんだ。岩田はずっとジェットスキーしてたね。キャリアたった一戦なのに単勝 1.8 倍はさすがにない。息子に負けじと横山のりひろ久々の重賞勝利。明日もルメールのエリカブエイタが一番人気っぽいけど切るか。横山親子稼ぎまくってるな。ルメールの騎乗も悪いが馬も弱い。出遅れ、道中かかる、直線前が壁。良いところなし。ラスールは全く能力発揮できていない。一番の馬に乗ってたの新人か？